はい、こんにちは、食べるトミーです。ということで、我孫子駅に来たんですけども、今回はうまいもんを探して我孫子グルメ旅というわけじゃないですね。目的があるんです。ちょっと長いんですけどね、セブンパークアリオ柏にある高丸鮮魚店に行って、豪華な海鮮と大きなエビフライを食べたい。さあ、セブンパークアリオ柏へのアクセスは我孫子駅北口より1時間に最大3本ある無料のシャトルバスで向かいました。所要時間は約25分。車を持たない身としては便利この上ないんですが、結構利用する人が多かったです。さあ、我孫子駅を出ると住宅街を抜け、見えてきたのは手賀沼。毎年大規模な花火大会が開催されるそうですが、今年も含めて近年はコロナで中止なんだそうです。さあ、目的の地へ到着です。さあ、セブンパークアリオ柏到着しました。ということで、改めましてやってきたのはセブンパークアリオ柏。まあ、この大型複合商業施設ですけど、その広さは13万平方メートルというから、でっかすぎちゃって分かるような分かんないような。さあ、建物の中に入ると遊び心をくすぐられるようなオブジェがたくさんあるんです。これね、おいお茶なんて。さあ、こちらのオブジェ何かと思うと、サクマ式ドロップス。あったあった、昔こういうのね。それでは早速目的の地へ向かいましょう。ということで、やってきたのは高丸鮮魚店柏。店内は旬な鮮魚が並んでいます。そうです、今年漁獲が豊富なカツオもあって、調理品やお弁当もありました。さあ、その奥に飲食スペースがありまして、見てください、このメニューの豊富さ。しかし、オープンから3時間後の入店で目当ての上高丸定食と大エビフライは完売。残念。果たして高丸鮮魚店で選んだメニューとは。さあ、代わりに選んだのは上がつかない高丸定食。どうですか、上がつかなくてもいいんじゃないですか。わかります、この森、その美しい森をしばしご覧ください。ね、刺し盛りは見た目も大事ですよね。ということで、まずはマグロからいきます。そのマグロ、一口噛むとわかるんです。マグロの赤身本来の風味が口の中に広がるんですね。醤油をつけていただくマグロの赤身、それはご飯との相性が抜群なんです。そのご飯、全部で5段階のサイズがあって、鬼盛りの 500g でも値段は同じなんだそうです。いや、太っ腹ですね。さあ、続いては金目鯛だと思うんですけどね、この金目鯛、僕ね、煮付けは食べたことあるんですけど、生はなんだか初めてのような気がするんですね。金目鯛の生ってこういう味なんですね。なんていうことを思いながら、ご飯を間に挟みつつ、次のお魚はですね、これ白身のお魚なんですけど、すいません、ちょっとね、なんだかよくわからなかったんですけどね、魚本来の風味っていうんですかね、匂いっていうんですかね、そういう感じがね、この口の周り、顔の周りに広がっていました。さあ、続いてこちらはタコです。これね、タコ今ね、高いですからね、ちょっとサイズはちっちゃいんですけどね、貴重ですよ。じゃあ、そのタコをいただいてみたいと思います。するとですね、これね、コリッとした食感でね、これはね、美味しいです。本当に美味しかったです。さあ、続いてはですね、この赤身の魚。人に言わすとですね、これカツオじゃないって言われたんですけどね、僕はね、なんかカツオじゃないんですよね。これね、カツオは食べてみるとね、すぐわかるんですけどね、何なんでしょうね、この魚、ごめんなさい。まあね、僕の行きつけの居酒屋に行ったらですね、お客さんたちに来ました、写真見せて、この魚。トミー、店の人に聞けばいいじゃんって。まあ、そりゃそうなんですよ。さあ、続いてこの味噌汁。味噌汁はですね、これね、鮭かマスだと思うんですけどね、これすごいですよ。このお椀にこのお魚いっぱい入ってんです。なので、一口この味噌汁飲むと、まあ味噌の味というよりね、だしの味、まあ魚の味がするんですよ。もううわーっとね、口の中に広がるんです。これは美味しい。さあ、続いてはですね、この赤身のような、白身じゃない赤身なのかな、これもね、ごめんなさい、もうよく分かんなかったです。でもね、まあまあまあ美味しいっていう感じでしたよ。
ダメですね、全然ね、知識なくて見ただけじゃ分かんなくてね、これじゃ食通なれませんよ。ということでね、続いての魚、これスズキです。まあシーバスという言い方もしますけど、このスズキ食べるとですね、僕ね、なんて言うんですか、スズキみたいなね、匂いってあんま得意じゃないんですよ。なのでね、シソを巻いてね、食べてみたんですね。そうするとね、これね、シソの風味も相まってね、いけましたよ、結構。お酒が飲みたい感じです、ご飯じゃなくてね。さあ、続いてはボイルホタテです。まあ、ホタテ食べるのってね、ちょっといつ以来かな、ちょっとね、記憶にないんですけどね。まあ、一口サイズのね、半分に切ってあるホタテなんでちっちゃいんですけどね、これ、食感、風味、ともに良かったです。さあ、お待ちかね、エビの登場です。僕、海鮮の中でもエビはトップクラスの部類に入ってきますからね。もう楽しみにしてました。エビ入ってて良かったです。ありがとうございます。ということで殻を剥いてみると、あら、味噌が入ってましたよ。よかった、慌てて捨てないで。この味噌貴重ですよ。殻を広げて目いっぱい直接口をつけてジュルジュルジュルっと、あー幸せな瞬間です。さあ、殻を剥いたエビね、殻を剥いてもなかなかの大きさでしょ。食べる前から期待に胸が高まるんですけど、さあいただいてみたいと思います。するとですね、これ一口でいけません。やっぱりそれなりのサイズなんですね。エビの食感、風味、味、ともに全て良かったです。さあ、高丸鮮魚店の高丸定食、締めは卵でいきたいと思います。これお寿司屋さんで食べると玉なんて呼んだりして、最初に食べるのが寿司通なんて言われたりしますけどね、僕はね、この卵最後にいただきます。そして残り少ないご飯を口に含み、魚の出汁がたくさん詰まった味噌汁を飲んで終了。これで税抜き1280円、安い。ごちそうさまでした。徳馬。さあ、今回の食べる高丸鮮魚店いかがだったでしょうか。特大のエビフライと上高丸定食はね、売り切れてて残念ながら食べることができなかったんですけど、まあ久しぶりにね、海鮮食べることができて一応満足しております。じゃあ最後はね、ちょっと柏のサイダーを飲んで締めたいと思います。ということで、食後のドリンクはおいでよ柏煮サイダー。これ柏ご当地サイダーなんです。いただきます。あー、うまい、爽やかそれでは最後に一言、旅の食事で心を豊かに、楽しかったでしょう。登録。